段の試合で自分が何で勝ったとかそんな覚えてることないけど、なんだろうな最近だと、まあ、去年スーパージュニアでやった後楽園でのショートの試合か、まあ、あの試合、ね、直後、試合直後に、まあ、客の反応を聞くとブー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 言ってるやつもいたり、わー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 騒いでいるやつもいて、まあね、そういう反応を聞くとあの試合かなと、うん、思うかな。おおおいおいおい、ちょっとショーにも火がつきました。サワルのチームハイブリッドに入れたらビリビリいっています。おおお、なんか水落ちに入ったっぽくないですか。どけや、スイッチ、別のところにスイッチ入っちゃいましたでしょう。こういうとこですね、金丸選手ね。やられてるようです。マジか。こういうゲリラ戦はやっぱ上手いですよ、金丸選手。見づらいな。さあ、これリングまで距離遠いですからね。そうですね、リスクは大きいですよ。マーティアサミレフリーのカウントを数え始めました。場外カウントは20まで、20で戻れなければリングアウト負け、カウントアウトまでになります。大丈夫か、やばいよやばいよ。16、17、フロアでのブレンバスターですからね。18、最低。おおおおおお、そんなのありかよ。4分1秒、リングアウト、金丸佳伸選手の勝利です。いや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 、見てください金丸の顔。おおおなんだこの顔、あの顔、あの顔、なんだこの顔。いや今日はですね、ただいまの公式戦は4分1秒、リングアウトにより金丸佳伸選手の勝利。いやー頭に良すぎる。いやあのね、守護神であるね、まあ、本人はスポーツドリンクと言ってますが、ウイスキーそれすらも使いませんでした。まあ、それと今この状況で、まあ、何もできないけど、まあ、仕方ないよな。まあ、こんな時もあって、まあ、またそのうち、うん、いい時も来るだろう。